和樹です。どうも皆さん、今日ねこんなものが届きました。なんでしょうね、これここにボブちゃんね、YouTube やってるちんたまチャンネルさんから譲っていただきました。まあ要するにマフラーですね、スリップオンマフラー。これちょっと開封していきます。はしょります。ここを16分の9で緩めてる。ディープソケットあったらいいですよ。届いたらまたつけます。新品ですかっていうぐらいの輝きですね。素晴らしい、ありがとうございました。本当にありがとうございます。なんだっけ、サイレンサードさん、ここどこさ、クランプ、あとバンドできつく締めすぎると変形しちゃうっていうのがあって、それを気をつけないとガスケット入れるときに入んなかったりするんで、うん、ここはあんま締めすぎないと排気漏れしないんじゃないかな。ガスケット入ってればちゃんとね、まあ、今日はマフラー交換だけの動画なんで、次回走行動画撮りたいと思います。なんとかつけられたんですけど、ガスケットが入んなくて、とりあえず音だけ聞こうのでつけてみました。
な感じの音ですね。やっぱバンスいいね。そんな感じで疲れました。ちょっとではバリバリー。